きうどんを作ります。すごい固まってる。キャベツとか1分でいいんだって。これ早い。もういいかも。あ、どうした。めちゃくちゃいい香りです。いただきます。うん。味が濃くて美味しい。うん。
筋。してごらんなさい。いや、僕アンディ。君の名前は？いや、僕チャッキー。君の友達だ。はい、リホー。かわいいじゃん。暑い。汗かいた。本当はここに止めたかったのですが、高さ制限があったので無理でした。朝のいいお散歩です。お昼だけどね。
何かよくわからない虫が飛んでいるのでここからは進めません。トンボではないね、あれ蜂。怖い。あれどこ行った。なんか飛んでるのいっぱい。蜂みたいな怖いのがブンブン飛んでいるので撤退します。どっちだ、こっちか。虫がいっぱいいる。迷路だここは。あ、涼しい、気持ちいい。急げ。おお、あ、出てきた出てきた。お家へ帰ります。近くにパン屋さんがあったのでパンを買ってきました。チーズケーキも買ったよ。入らなさそうなのでフライパンでやります。おお、でっかっ。断面はこんな感じです。ナイフがないので。おいしい。甘い。やばい、お腹がいっぱいになってしまった。まだチーズケーキあるのに私としたことが結構お腹いっぱいになってしまいました。あー、大満足。傷もいいね。まだまだ行きたいところはたくさんあります。